全国を飛び回るこの男が千葉のトレンドをチェック。せっかく千葉まで来たので、千葉のドリフト事情、この辺をチェックしたいと思います。まずこれ見てください。お、オーナー、はい、名前は、広瀬です。この車、これまず車種は何？これ90のマーク2ですね。どうしたらこうなるの？恵比寿の南で、壁にぶつかってこんなになっちゃいました。ありがちやね。で、あの90ってあの後ろがとにかく柔らかい車なんで、一撃で多分こうなったんやと思います。これ一撃一発で、一発ですね。で、横のあのこの車は、まあ、僕のです。僕の名前は可能です。この車は、これ車種はこれ確か90クレスタです。90クレスタ、はい、あ、これ90って聞いてた。これ何？90のマーク2。これマーク2、これ皆さん分かりますか？まあ多分マニアやったらこのね、テールのこのこの形状とかで分かるかもしれないけど、触ったら怪我するぞ、これ、ね、危ないです。これまたすごいね、この車リアガラスです。これも割れちゃったから。これ割れちゃいました。この状態で走るのは全然恥ずかしくない？まあ恥ずかしいですね。恥ずかしい。だってもうガラスないよ。ガラスないから、やっぱどっかの走行会とかに持ってくと、何これみたいな、変な目で見られる。多分サーキットによっては走らせてもらえないでしょ、これ。そうですね。特に車走ればいいっていうのはもちろんそれで練習にもなるしいいんですけど、まあ一緒に走る友達としてはちょっと避けたいかなと、そういうメンツでした。世界を代表する偉大なる D1 ドライバー時田選手がいる千葉県、やはり影響されている選手がここにもいます。オーナー、どうぞ。名前は鈴木智也です。このクラウンはやはりあの偉大なる選手に影響されて？あ、実は自分の彼女の車なんですよ。え、これ自分のじゃない？はい。彼女いますか、はい、今。彼女、こんにちは。彼女、これはどうしてこの車に乗ろうと思ったの？乗りたい車がなかったんで。あ、たまたま乗りたい車がなかったから。はい、100系でやってて、で、乗りたい車は箱買いでなかったんで、クランをちょっと作ってもらいました。じゃあ、あの千葉の代表するドライバーはあまり関係ない？残念やね、トキちゃん、関係ないって。で、この車結構パッと見なんかやってありそうな雰囲気出てるんですけど、この車の乗り味、100と比べて100系よりすごくまったり動く感じがして、結構角度がつきやすい車だと思います。ということは100チェイサーとかマーク2とかよりもドリフト向きな車両だと。これ結構ね、あまり見ないんで、こういった車をベースに選ぶっていうのは、まあ、今後100系も数が減ってきてると思うんで、まあ、そういった意味でもいいベースだなと思いますね。ここ千葉にも川端雅人に影響されたドライバーがいました。見てください、このはみ出しっぷり。これは間違いなく、これはもう車高高にはみたい、これはもう川端イズム、これ入ってますね。オーナー呼んでみたいと思います。オーナー、はい、男前が出てきましたね。名前はダルビッシュです。自分で言ってますよ。呼ばれてます。まあでも、はい、男前、いいね、好青年。このスタイル、はい、このシルビア、はい、どういった経緯でこうなったんですか？そうですね、やっぱりアームとかが結構当たっちゃうんで、切れ角が多いので、まあ、それでまあ改善していくうちに、まあ、こういう風になったんですけど、根本的にこういう風になったのは川端さんの憧れです。さすが、はい、やっぱり波が来てますよ。大阪から発信したこの波が、はい、もう千葉にもだいぶ、まあ、言わされてる感もちょっとありますけど、切れ角を追求したり、はい、まあ、走りを優先するとこういう形になったっていうことですね、はい、そうですね、はい、これは大会に出たりとかは？あ、そうです、はい、地方戦ぐらいなんですけど、はい、結果は、成績は最高で12位です。12位、はい、一応追走すげえ微妙な、いや、もうそれだとダメ、ダメです、ね、川端イズムはそれだとダメ、ね、はい、やっぱり常にあの頂点を目指さないと、はい、ちょっと見てあれ、あのシフトの周り、どう見てもあれ長すぎやろ。ちょっと聞いてみましょうか。超、はい、これいつも普段これで走ってるの？あ、もうずっとこれで走ってます。俺が今まで見てきた中で最長。ずっとドリフト始め
った時からずっとこれですね。シフトアップとかできる？シフトダウンとか。もう全然もう。ちょっと今やってみて。そう、もうミラーもギリギリやんそれ。これもうギリギリをもう計算して、ギリギリ当たんないところで。ちょっと動かしてみて。1、2、3、4、5でバック。まあできるかもしれへんけど、あんま考えてないですね、なんもね。ちょっと見てください。ブリッド、レイズ。これなんかどっかで見たことないですか？どっかで見たことあるでしょ。お名前は？お名前は松山です。はい、これ、はい、このステッカーってなんかを真似したとか。ああ、もう真似、もちろん真似です。川端さんの車庫高のノブさんと撮影した時の、うん、川端さんの車がカタカナで東洋とか貼ってあったんで、うん、超かわいいと思って、ちょっともうそれをリスペクトしました。あのやっぱり川端の風が千葉まで来てますよ。届いてる届いてる、川端イズムが。何気に広がりつつある川端イズムをさらに浸透させるために、今日も全国を旅して布教活動に勤しむのであった。